はい、羽田第3ターミナルやってきましたね。電車乗り過ごしちゃった間違っちゃったりしたんですけど、はい、まあ、無事モノレールにも乗れるわけです。懐かしい、超久しぶりですね。コロナ禍で一回も来てないですね。よくわからん。もう夜来てるからもう閉まっちゃってる。カレーうどんとかよく食った記憶があるな。これこれ、そう、これこれ、これをよく食べてましたね。いいっすね。そうそうそう、展望デッキあるんだよね。オブザーバトリーですね、はい、展望デッキ。わかめうどん、とろろわかめうどんでやる。はい、こちらでやると思います。はい、好きな番号17番。みんなカレー好きだな。カレーだったらカレー食っちゃうね、絶対。トマトベースって感じかな。はい、はい、2ヶ月で2回目また落としました。はい、よかったです、まあ、日本でより一層良かったです。あ、これですね、はい、あ、証明書確認させていただきたいなと思います。はい、前回はシカゴでやりました。あ、そう、大変でしたね。お疲れ様ですね、はい、ありがとうございます。よかったです、はい、どこにあったんですか。フロア内の係員から。あ、そうなんですね。おそらくフロア内お食事のところなどに置いたかと思います。わかりました、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、乗ります。搭乗の最終案内です。搭乗です。ファイナルコールフォー ANA Flight 186 United Airlines Flight 7984 Departing for Honolulu。 ご協力をお願いいたします。機内にはアルコールシートとビニール袋をご用意しております。ご希望のお客様はお知らせください。到着しました。着きました。多いな、まだだな。
いぶ歩いてるけど、あ、カスタム写真撮っちゃいけないんだね。はい、ということで到着しました。はい、着いた。さてさて、どうやってホテルまで行くかとか何も考えてませんので、ここから考えよう。どれで行こうかな。タクシーもあるし、どれ乗ろうかな。タクシーの運転手がアクセントで多分韓国の人だなと思ったんで、ずっと韓国語で喋ってましたね。Hello. Just need your picture ID and one credit card. Mr. Morita, we have you staying with us for 7 nights. Reservation is for our ocean front room. SD カードがいっぱいになっちゃう。はい、ホテル入りました。いやー、さあオーシャンビューですね。はい。どうやって開けるんだこれ。わからんけど。開くのかな。もう匂いがね、全部エレベーターから部屋から廊下まで全部サンディエゴの時にいた家と同じ。この部屋の匂いも同じ。すごいな。やっぱあるんだね、いろいろ。あ、バスタブはありますね、当然ね。ここ何なんだ。あ、シャワー別にある。はい、というルームツアーでした。はい、ということで、はい、オーシャンビューの部屋でございます。これ上にブラインド上げたらこんなに綺麗に見えました。おー、すげー。